山人のガチモーニングルーティーン撮っていきたいと思います。おはようございます。今日は一日めちゃくちゃということで、モーニングルーティン今日はモーニングルーティンで朝起きてまず何を？ストレッチですね。ストレッチ、ストレッチ。昨日も言ってたストレッチ。もだげてストロークを吸って、うん、もうストレッチ、ストレッチ、こう、ちょっと、ぎゅーっと。いや、朝は強い。朝はまあ、弱くはないと思う。おー、朝はあんま機嫌良くないな。まあね、普通、基本喋らない。基本はもう、自分と会話。ああ、自分と朝は心の中で今日はどんな感じで過ごしていけるやろうとか考えたり、セルフトークしてる。はあ、セルフトーク、セルフトーク。しゃ、今日の予定は、今日の予定は練習してフィジカル、うん、なんて感じかな。まず朝外の空気ちょっと吸いながらストレッチして、サプリっすね。夜と一緒、夜のナイトルーティンと一緒で、アルギニンとグルタミンと、はい、うん、まあビタミンですね、うん、とホエイプロテインに混ぜてアミノ酸、うん、BCAAを朝は混ぜます。その前にもう200ぐらい水、起きてすぐ飲むって感じ。これはいつも、うん、起きたら絶対朝200か300ぐらいの水をバーッと飲む。やっぱり大事。うん、腸を動かすために。やっぱりこう一日の始まりやから、うん、腸も起こしてあげないと。俺ジュース飲まんから基本。確かに炭酸水か、まあお茶だったら緑茶、うん、ジュース飲みたいなと思ったら炭酸水に梅干し入れたりとか、うん、例えばレモン入れたりとか、うんうん、まあ、フルーツ入れたりとか、ちょっとこうフルーツの甘みとかもあって炭酸とあってちょうどジュースみたいになるし、うんうんうん、市販のジュースってもう砂糖永遠せないし、もうね、甘味料やばいから体には。それどこから意識してると。そうそうそう、止まるチビタミンね。ビタミンは結構こう、ションベンと汗とかで結構流れてしまうから、うん、常に摂取するのが好ましい。好ましい。好ましい。ちなみに、朝のプロテインの味は、ストロベリー味です。喉越しすごうまい。眠たい。眠たい。子供できたら格闘技させたい。いや、ダメダメ。絶対決めてんの。もしも子供が生まれたら、うん、できたらできて、まあ、子供が習い事したいってなったら、うん、子供がしたいもんはさせるけど、うん、あの親としてしてほしいものリストは、うん、それじゃあまた今度聞こうかな。いや、今聞け今聞けってで、まあ一応聞こうか。何個何個、まあだから、まあ、まあ、とりあえず一つでいいよ。うん、それは男の子。いや、俺女の子欲しくて、うん、女の子はすごい欲しい。で、女の子だったら、うん、ピアノ。へえピアノ、ピアニカ。ピアニカってこれやん。これやん。
これ習わすじゃなくてピアノそれ習わすグランドピアノそのこうちゃんと座ってこう、うん、鍵盤弾くピアノはいはいはい習わしたへえで男が生まれたら、うん、相撲か水泳は絶対やらしたいなって思ってちょっと相撲やらしたいへえなんでなん相撲って上下関係すげえ厳しそうやしおやっぱこう日本のもう武道よりか一番最初にあった国技やからちょっとやらしたい次はもう歯磨いて歯磨きです大好きな歯磨き、はい、こだわり1センチ虫歯ないないよもあるんじゃん何で疑うに虫歯あったらマウスピース作られんからなあそうなんや直してからなんて歯の形変わったりするよへえ削ったりするからで角度がみんな虫歯治療してるしてると思うで長いな今日1日何回ぐらいする歯磨き朝起きてやん練習行く前やん練習終わってからやん、うん、寝る前歯取れんのまあ次はねランニングやねあランニング朝ロードワーク朝のロードワークはいよいしょじゃあとりあえず朝ロードワークランニング行ってきたいと思いますはいじゃあおはよう行ってくるわじゃあ行ってきますはいお疲れ様です疲れたランニングしてからシャワーランニングしてからシャワーですランニングしてシャワー浴びて朝ごはんありがとうございます今日はヨーグルトヨーグルト、マスカティ、ゆで卵マスカティ、ゆで卵、まあ、ちょっと見といてここでこれの登場ですわミキさんの登場です、ミキさんまずこのアサイを入れますアサイこれお無糖のアサイなんで砂糖入ってないですへーでポリフェノールめっちゃすごいから、うん、めっちゃ目にええねん入れるじゃないですか、うん、ガーッとちょっと半解凍したやつをこう入れてでやっぱこう無糖だから味がないでこう甘みがない、うん、だから俺はまあいろんなフルーツ入れんねんけど今日は冷凍してたマスカティマスカティをちょっと今日はうん、もう溶けたべちょべちょに溶けたやつがあるから、うんうん、これ全部入れたろうマスカッティ冷凍してたマスカッティを入れてドーンとこれヨーグルトで、うん、こいつをかけんねんこれをここにわーっとかけてこんな感じでねおでこれ余るやん余るやつはこれまた夜とかそこ完食の時に飲む、うんうんうん、俺はこう先洗いたいねんやったら先洗いたいこれ大事ねめっちゃ大事洗いながらやるっていうのはめっちゃ大事俺めっちゃ洗いたいんだよなでまあこれまず1食目2食目紹介します
2品目。2品目は、ゆで卵。一つは、黄身も白身もある状態。もう一つは、申し訳ないんですけど、黄身を伏せます。一つ全卵、一つ白身。あ、もう剥いてあるんや。もう剥いとん。一気に剥くん。もう一気に剥いてまうん。まあ俺一日6個くらい食うからさ。で、これ塩。アルペンザルってのは岩塩。もうこれだけ。で、次。これ、キュウリ。キュウリ？はい。これ塩パー、ここ。ここね。かけるやん。あーっと。これする。ああ。もう一回で、もう一回で、筋肉アピールもすっごい。ちょっとこう塩かけるやん。はいはい。で、ここで、つぶすん。ここで揉むん。揉み洗いみたいな感じでこう。全然揉んどん感じしてんけど。きゅうりをしっかり揉んであげる。で、まあこれさらっと洗うやん。で、次もうこう乱切り。好きや。さあ、次や。もうヘタはこう落として。乱切り、このまま。で、このまま入れます。さらっと。さらっと。さらっと。こう、入れます。おもむろに、うん、塩昆布をおもむろにポーンって入れて、そんなおもむろじゃなかったけどで、ここでしっかりこう締めて、もうこうしよう。もうシャカシャカチキンならぬシャカシャカキュウリですよ。で、こう揉んで、これで完成。これ何？いや、これ塩昆布キュウリ。めっちゃやばいよ、これ。米に回しさ。万能や。で、これをキャベツに変えると塩昆布キャベツになるから。これで OK。こんな感じ。今日の朝ごはん完成です。完成です。完成しました、朝飯。まずこれから。アサイマスカット。あ、うまい。あ、やばい。すごいわ。あ、すごいわ、これ。うまい。うん。完璧。これうまい。あ、これうまいわ。え、これは何を今は朝のモーニングルーティン。ご飯食って、まあ、大便あれでしょ、あかん、出る。お疲れ様でした。お疲れ様でした。セブンイレブン限定でトレーニングとか体作りに使えそうな食材を紹介したいと思います。セブンイレブンで唯一そのサラダチキン飽きた方はこれでっていう感じで。